力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に風のごとき軽さを。私の敵ではなく、かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。ランス、ここから引け。私に情け。無用な戦いをする気はない。貴様、陛下に勝て。勝たなければな。ラングリスターの封印が解かれたために。隊長、ご無事ですか。隊長。いいか、覚えておけ。陛下は戦乱を収めるために力を欲した。ランス、最上下にディゴスがいる。いよいよディゴスと。ボルコフ殿をはじめ、奴のために死んだ王。さあ、急いで。レディン様、入り口が2つあり。よし、二手に分かれてディゴスのいる最上階まで突撃するぞ。サルラス式の訓練をしていれば余裕だぜ。ダルシス城内部に突入したレディン。
取り戻す。待て！お前との決着。そうはさせん。陛下は、ランス。すべては、ラングリスターはただのなんだと。目を覚ませ。それでは、そこを通してくれ、ランス。わかった。しかし、それ、ディゴスの望みが本当に、その言葉、忘れるな。サルラス式の訓練をしていれば余裕。ダルシス城内部に突入したレディンたち。